次はあれしかない。閉まるのにご注意ください。
にご注意ください。普通列車の鳥栖行き10時50分、列車の鳥栖行きは10時51分。終点の南福岡に着きます。降り口は右側です。開くの後足元にご注意ください。南福岡です。ご乗車ありがとうございました。